さあそれではスタートしてください。さあ今月も多いですね、非常に多いです。さあ2月に引き続き今月も広島勢が、岡山まで遊びに来ていただいております。ありがとうございます。その中でアムタットブランカ対ソボロングガイル、さあこれくしくも広島勢対決、ステージは勝手に選んでください。さあ広島勢対決で幕を開ける、岡山アンミューカ大会ですね、珍しい。さあ今月もね実況の方、ぼちぼち適当にあんまりよく分かってないんですけどね、やっていきたいと思います。さあガエルブランカですね。さあこの対戦はそこそこガエルも嫌だという噂は聞いておりますが、さあ2人ともいいですね。広島の専用称号赤ヘル2011を引っ提げて岡山へ参戦。さあここで飛びを通したのはガイル、きちんとイエクスサマーでダメージを取った。さあブランカも負けじと前に出るが、これは中盤で割られて、その後もう一度前に来るが、これは投げグラップ。さあ若干リードしているのはガイル側、ガイルとしてはこの辺の体力リードは非常に嬉しいところですね。さあここで投げから裏、そしてめくり電気いって小足からもう一回飛ぶ。さあトリッキーに一気に体力奪っていった。ここでセビに返したが大パン、これはもちろんつながっている。さすがですね、ツーヒット決めて取ったのはソボロングガイル。さあ2ラウンド目はどのように展開していくんでしょうか。さあここから前ダッシュから投げて後ろ前からサマー、すかしたうまい。さあこれ投げはグラップ入れている、油断していないガイル。こかして、さあなかなか張り付けない。さあ飛びが通ってここが投げた中キックからダメージもぼちぼち、そしてフレーム調整からきちんと裏。さあ大パン、ちょっとこれはミスったか、おっと電気削り圏内、これは嫌がって一撃を出したがきちんとガード、取り返したのはブランカ。さあ1試合目からいい試合になりそうですね、ファイナルラウンド。ゲージ的にはほぼ一緒ぐらいですかね。さあガイルもね、これゲージだいぶ大事になってきますね。おっと前に行ったがそれをサマーで切った、小足から投げて体力は半分減っている。セビアさんが入ったぞ。さあここはきちんと投げて裏、おこれは裏だったか、きちんとガード。さあしんどくなってきた。さあ飛びは通らない、ガイルペースか。さあ最後はコアコパで決めて取ったのはガイル。さあ先鋒戦を制したのは、ムキンポチームですね。さあ次は次鋒戦、さあ次鋒戦で出てくるのが、この前マスターにも、うん、あ、いいか、おっとこれガードを間違えた様子ですねカードを間違えた。さあきちんと気を取り直して、さあカードがいっぱいありますね HP 君さあどれが自分のカードか分からなくなっちゃってるぞ。これかな出るか、出ましたね。はい、マスター剣、マスター落ちちゃったのじゃない、マスター落ちてはない、落ちた。さあ剣ダルシムですね。さあここはウルコンチョイスはどっちだろう、神竜で来た。この対戦ね、まあ竜剣きついっちゃきついんですけど、まあ剣はまだね、まだまだやりやすい方らしいですね。さあマスター剣対ダルシム、さあ開幕は飛んでいった。
いかにしてね、画面端まで持っていって、もう起こさないかみたいなね、殺しきるかみたいなのが剣としてはやりやすいところなんですけど、まあダルシンもそれ嫌がってうまいことを位置を入れ替えてきた。さあ、セビ前ダッシュ、ちゃんと移動セビですね。さあ、中足中足、うまい EX アド。さあ、これは決まったか。決まった、きちんと取ってきたな HP 剣。さあ、開幕試合ということでまだ手が温まってない様子ですが、それはお互い一緒。さあ、いいですね、開幕移動セミ前ダッシュ。この辺はやはりマスター剣。さあ、画面足持ってきた、セビ当てて、おいしい竜巻。そこからバックステを選択。さあ、ダルシム、ここからどうやって逃げる。セビ当てて後ろ行った。さあ、逃げたぞ、なんとかなんとか真ん中。さあ、ここでダルシム踏ん張れるか。そして剣はここでどういう風に対処していくのか。まずはゲージを貯めようといったところか。さあ、 EX ハードなんとか2ヒット。体力的にはちょっと厳しくなってきたか、ダルシム。さあ、だからゲージがある。チューパンチュー足、さあ削り剣内だが油断はしてない。この辺はさすが剣側も無理はせずじっくりと試合を進めていく。さあ、これはおー、きちんとガードから投げ。さあ、取り返したのは、赤ヘル2011チームですね。さあ、決定戦にもつれ込んだ。そして出てくるのがケンガイルですね。 HP 君、今回はガイルいけますか。ケンはいけます。さあ、いけます宣言いただきました。さあ、ガイル、まあ、前回はね、結構きつかったっちゃきつかったんですけどね。さあ、今回はガイル戦だいぶいけれるようになっていると。ケンに未来はあるといったところですかね。まあ、結局のところ画面、この対戦もやっぱ画面端追い詰めてられた方がまあきついですよね。ガイルは特にきついですね。さあ、ステージセレクトはこれどこですか。ステージはよくわからないですね。船かな。さあ、ムービーは飛ばさずじっくりと体勢を練っているか。さあ、注目の第1ラウンド、リバースピンが当たって、さあ、大パン。さあ、気がつけば思いのほか体力が減っている。さあ、大攻撃を2発食らったのが痛いのか。さあ、これ飛び取って投げグラップ、背びを見せながら。さあ、ここで空中投げ、やはり弱くなったと言ってもそれでも十分機能する。さあ、大パンとソニック、今のところはガイルペース。お、B 兄弟終わりましたね。じゃあ B 兄弟、次ちょっと進めてやってください。求人君お願いします。勝ったチームはね、 2-0 で勝ったか 2-1 で勝ったかね、あのホワイトボードの方まで言いに来てやってくださいね。お願いします。さあ、1試合目はガイルが取ってますね。じゃあ B 兄弟行きましょうか。 B 兄弟、アルパカチーム対リュウチュンリーチーム、先方告知お願いします。アルパカチーム対、リュウチュンリーチーム、先方告知お願いします。さあ、アルパカチームいませんか。いますね。じゃあ先方告知お願いします。リュウチュンリーチームいますか。リュウチュンリーチームいますね。先方告知を。はい、はい、じゃあ B 兄弟始めてください。さあ、そして A 兄弟の方は、さあ、今度は打って変わって剣側、おっと、これはカス当たりしたが、まだまだいけるでしょう。さあ、最後減る、ちょっと減りましたが、まあでもまだいけるでしょう、全然ね。さあ、剣が落ち着いて、まずは距離を離していった。さあ、こうなるともうガイル攻めざるを得ないので、どっかでダメージ取らないといけないですね。さあ、飛んできた、これは待っていたとちゃんと分かっていた感じで中小流。さあ、ファイナルラウンドですね。ゲージ的にはガイルは申し分なし。
EX ソニックもサマーセビキャンも使える状態でのファイナルラウンド。さあこれを剣側がどういう風に料理していくのか。さあこれはちょっと失敗か。さあ中間距離、おっとサマーが漏れた。これは逃さない。さあさらにサマーセビキャン、これもおっと、さあ油断が見えている。この辺はきちんと表ガード、一旦距離離しての中間距離。お、セビが、これは美味しい。さあ、大勝利でダウン取って、大き攻めが裏。さあ、だがしゃがみガード。おっと、これはおっと、竜巻が EX にならなかった。だが、まだまだ、だいぶリードをもらった。さあ、ガイル、これで前に出なくてはならなくなったぞ。さあ、一旦距離を取ったのは、剣側。リバースピン。これ2発目もガード。さあ、じっくりと相手の動きを見ている剣。画面足入れ替えて。おーっと、うまい。セビさんをなんと投げる。さあ、これはカース当たりで、最後は EX 勝利。いやー、いいのを見せてもらいました。さあ、取ったのは2-1かな ?2-1 ですね。2-1で勝ったのが赤ヘルチームですね。おめでとうございます。じゃあ次行きましょう。影響隊、アルカナ勢いる?アルカナ勢、いますね。さっきいなかったから飛ばしました。はい。じゃあアルカナ勢対クラブ六本木、先方告知お願いします。じゃあ始めてください。はい、それでは始めてください。録画側の実況させてもらいますね。アルカナ勢がガイアドン、そしてクラブ六本木が、ブランカジュリーですね。さあ開幕は、アドン対ブランカ、アドン対ブランカですね。さあこのチームはなかなかアルカナ勢はね強いですよ。かなり強いですね。さあヨッシーさんも広島からお越しですね。ありがとうございます。あ、島根なの。あ、ごめんなさい、赤ヘルついてるから全部広島勢かと思っちゃいます。島根勢、おー遠くからありがとうございます。さあ試合の方は、与一郎アドンの方が今のところリードですか。さあ試合の方は、おっとめくりからコンボつなげてきたのはアドン。この対戦どっちも肉弾戦ですからね、距離の取り方なかなか見どころになると思います。さあ出足はセビって、今のところ体力リードはアドン。さあこの辺は無駄に動かず、まあ、無理せずといったところ。さあここで垂直。さあ俺は未だにアドンの技名すらよく分かってないですけどね、全部ジャガーがついてるのだけ知ってるんですけどね。さあ台足失敗。さあとどめはどうする、お互い。最後は大キック。ラウンド2、この対戦ねちょっとあんまり分かんないんでね、見どころもちょっとお伝えできないんですけど、まあ、肉弾戦になってるのは間違いないですよね。さあ投げから、これはきちんと下げていた。さあジャガキ、これは投げてからのバックステップローリング。さあ裏、
いいネタだったがきちんとコパーバレから、連続まで決めていった。さあ先ほどからずっとアドン有利の対戦なのかこれは。さあ最後はきちんとセビキャンから決めて取ったのはアドン、お見事。さあ次鋒戦いってみましょうかね。さあ次鋒戦は、ジュリ対ガイですね。さあジュリ対さあガイですね。さあ皆さんちゃんとねカードの準備しといてくださいね。意外とカードの準備できてない人がいるんでね、お願いします。さあポテ側はガイ分かんないと言っておりましたので、ちょっとこれは今のところまあネタがたくさんあるパチキチ。お、パチキチいつの間にかマスターになってるんだな。マスターおめでとうございます。さあ岡山2位のマスターガイパチキチ、本当彼はねやり込み勢というかね、もう本当 いろんなことよく知ってますからね、本当あの努力家です。さあ開幕はゆっくりとした立ち上がりから、さあめくり決めて中大ターゲットからきちんと焦がしていった。これは EX アテミからのさあここが投げて、さあじりじりと言ってるようですが、さあお互いだから攻め手に若干かけるような、お体育きちんと落としてきた。さあ前に出たぞ、きちんとコンボ決めて、さあ大パン当たったが投げがこれは使ってしまった。さあこかしてチャンスあるか、さあ EX、 さあガイは方はもう削りに行ってますね。これはこれはなかなかどうしようもない、もう早 EX 早掛け嫌ですよね。ああなるとね上もありますからね、ジャンプもなかなか難しい。さあ相打ち、さああの飛び嫌ですよね。さあコアコアからきちんと決めて、さあ思ったよりガイガンガンに攻めにはいかない。さあセビ当ててダイヤして動かした、そこから大きい攻めはコパン、対空相打ち、意外ときちんと落ちるのがないのか。さあ画面端でさあきちんとコンボ決めていって、詐欺からのここでエンジン、さあ開幕開始した直後に EX 砲弾と一本、勝ったのは 2-0 かな、2-0ですね、 2-0 で勝ったのがアルカナゼ、おめでとうございます。次がどこにしようかな、負けてるとこ行った方がいいのか。じゃあ無金ポチーム対クラブ六本木さん連続、クラブ六本木連あの連戦です、連戦です。無金ポチーム、無金ポチーム先輩告知お願いします。はい、それでは始めてください。B 筐体の方が終わったので進めたいと思います。はい、じゃあ B 筐体マッドギアチーム対アルパカチーム、マッドギアチーム対アルパカチーム先方告知お願いします。アルパカチームいますか。はい、先方告知お願いします。それでは始めてください。
さあ、そして録画筐体の方は、ダルシムジュリですね。さあ、この対戦あんまり俺知らないんですけど、これはどっちがやりやすいんですかね。さあ、ズームズームで、ズームズームズームで、どんどん削っていく。最後は小足で取ったのはダルシム。さあ、第2ラウンドはどうしてくるか。さあ、ヨガファイヤー、ヨガファイヤーで、まあ基本は近づけたくないダルシム。まああんまり近距離戦好むダルシム見たことないけどね。さあ、対空はテレポで逃げる。さあ、画面端が見えてきたぞ。おっと、これはコンミスか。おお、対空落ちない。さあ、画面端に来た。さあ、だが体力がないぞジュリー。さあ、どうしよう。最後も小足、勝ったのはダルシムですね。さあ、地方戦お願いします。さあ、地方戦、先ほどいい戦いを見せてくれたソボロングガイル対ブランカかな。さあ、またしてもブランカ対決、ブランカ戦ですね。さあ、開幕はアマゾンリバーラン。これはガードしますね、ガイル。おっと、これはサマー入らない。投げはグラップして、空中投げから画面端入れ替えて、まあ、端でもないか。さあ、投げてもう一回追い詰めた。おっと、これ思ってたんだ、あれすごいな。さあ、セビ、おお、台足にセビキャン。さあ、体力的にはまあほぼ一緒ぐらいだが、さあ、リバーラン対空。さあ、セビっていった。さあ、ガイル下がり始めたぞ。おっと、これは何も出さない。さあ、ガイル止まっている。きちんと相手の動きを見ているのか。おっと、ここでセビが当たって台足、惜しかった。さあ、消耗戦を制したのはヨッシー・ブランカ。第2ラウンド。さあ、後ろに行ったか、これガード。おっと、大パンが刺さる。サマー、これはきちんと溜まっていた。おっと、さあ、お互い背び見せ合いが多いですね。さあ、画面端は逃げて、もう一度後ろ。さあ、お互いゲージいっぱいありますが、おっと、ここでガイルが行った距離を取った。サマー、おっと、危なかった。さあ、こうなると無理をしなくてもいいところなんですが、ブランカもね、一発ありますよ。おっと、最後は中盤いいですね。なかなかやっぱじりじりとしてますね、この対戦は。おっ、セミよく見てますね。ソボロンガエルさん、非常に画面をよく見ているような感じですか。さあ、飛びが通って大足、これはサマー。なかなかサマー後にブランカ側がちょっといいダメージが取れないのが残念。さあ、大パン刺さる。さあ、中パンも見せて、そう、ちゃんとサマーも溜まっている。おっと、おお、ガード確認、サマー、もしくはちょっと遅らせていたのかもしれない。
さあ体力リードはガイル。おっセビが使ったがこれはヒヤッとしたがなんとか。さあブランカどうしようか、ゲージはあるんだがこれをなんとか吐くところが欲しい。飛びが通らなかった。最後はガイルが取って、ソボロンガイルの勝利。さあ 2-0 で勝ちましたね。 2-0 ですね、勝ったのは無金ポチームが 2-0。